うさぎの食事シーンは可愛い。うさぎはその可愛らしい外見や愛らしい仕草で人々に人気のあるペットです。特に食事をする姿は特に可愛く、多くの人が癒されます。うさぎたちは主に草食動物であり、牧草を主食としています。そのため、食事シーンを観察すると、小さな口で一生懸命に草を噛み砕いている姿が見られます。その姿はまるで小さな子供が食べ物に夢中になっているかのようです。うさぎたちは食事の際には舌を素早く動かし、食べ物をしっかりと咀嚼します。その様子は非常に可愛らしく、見ているだけで心が和みます。また、耳をピンと立てて注意深く周囲を見渡し、食べ物に対する警戒心も垣間見えます。さらに、うさぎたちは食事をする際には前足で食べ物を持って食べることもあります。この姿もまた愛らしく、まるで手を使って食べ物を食べているかのような様子です。食事中のうさぎたちはとても集中しており、状況によっては周りの騒音や刺激に敏感に反応することもあります。人々からの視線や声に動じず、自分の食事に集中する様子は、まるで小さな料理人が本格的な料理を作っているかのように見えます。うさぎの食事シーンは、可愛らしい姿や様々な仕草が見られるため、多くの人々に癒しを提供してくれます。この可愛らしい食事シーンにおけるうさぎのさらなる魅力は、その食べ方の細やかさです。彼らは食べ物を一つ一つ丁寧に選び、その嗜好や好みに合わせて食べます。例えば、同じ種類の草でも、ウサギによって好みのある部分を最初にかじる姿が見られます。また、食事シーンはウサギの社会性も垣間見ることができます。複数のウサギが一緒に食事をしている場合、互いに食べ物をシェアしたり、優先順位を決めたりする姿が見られます。その姿はまるで家族や友人同士が食卓を囲んで楽しむ様子のようです。このチャンネルではうさぎの魅力をお伝えしております。よかったら高評価、チャンネル登録お願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。